対無理だと思う。入った。明日の朝は安心だね。もういいのこれ。でもこれ着てさ、その着たまま寝袋だったらまだいけんじゃん。いけると思う。入ってきてみ。びっくりしいやた。だってここにいるんでしょ。同じだよ。ここより寒い。そんなことはない。だって火ないもん。そっか。あ、そっか。火ない暗闇のところに。焚き火とか撮って。たか。ライブやってんの？やってないよ。焚き火ただ焚き火撮ってる。ここしか映んないよ。上がってきてよじゃそう、あ、ほら。あ。ごめんなさい。バカだからごめん。そうだね。で、ここと端っこ持って。確かにあったかい焼酎割りの方が酒が進んでる。そういうこと？早く溶けたら飲んでいい。ね、このテーブル向こう持ってこいよ。これね、持ってっちゃう。あ、だから。ごめん。いいよいいよ。邪魔。いいよいいよ。でもパンダの確かに。